まずスイッチ2を起動し、キュイ CON を取り外す。ブラード、プラスを起動。スイッチモードに切り替える。ブラード、プラス右側下部のペアリングボタンを2秒間投げし。ペアリング状態に入る。スイッチでコントローラーを選択。持ち方順番の変更をクリック。ペアリング完了後、検索をクリック。キュイ CON を選択。完了通知後、戻るをクリック。それでは正常に動作するかテストしてみましょう。